間、区間っていうの区間もなかったな。雨もまあ終わりかな。まあね、気は抜けないんだけど、まあ空がね、こっちの空は明るくなってます。右の山の方なのかな、山間部の方にありますよね。言われました。ここがね、あそこです。あのなんだっけ、あ、エミフルですね。いつもはね、ここに寄ってちょっと休憩するんですけど、今日は先ほどのローソンで休んだので、ここは、飛ばしておきます。ここがね、一応こうカメラがあるところですね。安全をつけて進んでます。チェック OK。あまりその山越えの道ってのを利用したことがないんで、ちょっとね、上がるところを、今ドキドキしながら探ってる状態ですね。
でそろそろガソリンもね、で昨日ね思ったよりね、走ってたのね。昨日思ったより走ってたので、今日はいっぱいどこかで、継がないとちょっとね都合が悪いですね。まあ、まだね、170キロぐらい走るんだけど、ちょっとね広島までは遅いなって、とりあえずは松山まで一回ついておいてとは思ってます。重信川ですね、ここも出てるんだけど、一応セルフを目指してます。あがいておきましょう。セルフのガソリンスタンドを、目指しておりますので、どうなんやろうかね。まだありませんね。でも山の方はやっぱ山の方は結構ねって感じではありますね。結構ね長距離をね今日も走るようなんで、まあ、ポインポイントのね天気予報だけじゃなかなかね一喜一憂しよっても、まあ、広い範囲のところになりますので、あそこがセルフだけど右か まだね向こうにねあるでしょう。ラブ160キロ、頑張りまで160なんですね。最悪山越えたら入れよう。お、ドライブレコーダー搭載車。